実はアメリカで嫌われる日本人の習慣、くしゃみ。ヤッホー英語教師 VTuber ののびてゆうべです。皆さんくしゃみするときってどうしてますか？特にマスクやティッシュがないとき、手で口元を押さえてませんか？両手でやってるって。やっばいそれ、やばい。アメリカだとドン引きされちゃうよ。だって考えてみて、今くしゃみをしたその両手、ばい菌でいっぱいだって。そのままいろんなところを触ったらばらまき放題だよ。くしゃみした後すぐに手を洗うんだったらいいんだけど、毎回そうはいかないじゃん。アメリカなどの英語圏では、くしゃみをするときは手ではなく、必ず肘の裏で口を塞いでます。だって肘の裏で別にいろんなとこ触らないじゃん。なので、手で口を隠すより、格段に菌をスプレッドさせることを防げるってことです。日本では肘の裏にくしゃみをすることを流行らせよう。